ちゃん遅いよ。なあ、いやーごめんごめん、ノワールがさ私のことなかなか話してくれなくて。だから誤解されるような言い方するんじゃないわよ。お邪魔します。あー、ノワールちゃん、ブランちゃん、いらっしゃい。うわー、大丈夫だよ、怖い人じゃないから。え、なに？泣くの？泣いてる子供は苦手なんだけど。ほらほら笑って、ベロベロボーン、ベロベロボーン。危ない危ない、機嫌直してくれたみたいだね。すごーい、ネプちゃんあやすの上手。そっかな、適当にやってみただけなんだけど。ところでさ、ブルルッと、なに？あなたにまとわりついてるその小さいのちゃんのこと？赤ちゃん、生まれて日の浅い乳幼児を指す言葉。そっか、赤ちゃんか。この影は感じられなかったわ。ということは、あ、コウノトリ。いいえ、まだキャベツの可能性も捨てきれない。あのね、みんな待って待って待って、何かがおかしいわ。落ち着きましょう。こういう時は、あ、そうだわ、素数を数えるのよ。素数だね、わかった。3.14125926539793238463634633832。違うわネプテューヌ、小数第21位は2よ。あ、そっか。そんじゃもう一回、 3.14159。 それは円周率ですよ。まったく女神が4人揃って何バカなことを話してるんですか。あ、イース、だってだってこれって大事件だよ。そうよ、どうして事前に教えてくれなかったの。本来なら祝福するべきことだけど、素直には言われないわ。だから違うってば。ネプテューヌさんにはきちんと説明しましたよね。ブルルンの出産のこと聞いてない、絶対聞いてないよ。違います、以前から発生している子供の行方不明事件への対応として教会を一時的に託児所にするという話です。え、そう言われれば聞いたことがあるような気が。あ、それじゃあつまりこの子たちはブルルンの子じゃないってこと。そうだよ、私男の子と手をつないだこともないのに。ネプテューヌさんはまだしも、ノワールさんとブランさんまで勘違いをなさるなんて。うん、私は最初から分かってたわよ。ただネプテューヌに乗っかってあげただけで。苦しい言い訳ね。えへへへへ。
もらいますよ。私も当然です。教会のお仕事なんですから、女神としてしっかりやってもらわないと。せっかく来たけど日が悪かったみたいね。そうね。それじゃあ私たちはこれで。そんな私を見捨てるの？二人とも見捨てるも何も、これはプラネティーヌの問題でしょ。私たちには関係ないことだわ。ノワールちゃん、ブランちゃん、お願いだから手伝って。そんな目で見られたって無理なものは無理よ。子供の世話で私が役に立てるとは思えないし。でも。子供の相手してると私時々イラってしちゃって、このままじゃ変身しちゃうかも。あ、ダメ、それだけは絶対ダメよ。あんなの子供に見せたら教育上良くないとかいうレベルじゃないよ。最大級のトラウマとして生涯心に傷跡を残す可能性があるわね。わかってるよ。だから助けて。選択の余地はないみたいね。もう仕方ないわね。今回だけなんだからね。話はまとまったみたいですね。それでは皆さん、よろしくお願いしますね。